solo. Kienin san ha za. Omokon ikolo. Poma es gahon mona itzalon ta sanan mami ta loham sanan mami. Egalai de getoto honya elena.本日はご多忙の中、ゴーゴーグアムサマーキャンペーン記者発表会にご出席いただきまして誠にありがとうございます。政府が新型コロナウイルスの感染症法上の位置づけについて季節性インフルエンザと同等の5類に移行する2023年5月8日と同じタイミングでグアム政府観光局は海外旅行の本格的な幕開けとして日本からおよそ3時間半という高アクセスなグアムにて、そしてお得にグアムの魅力を存分に体験できるキャンペーンをご用意いたしました。本日はゴーゴーグアムサマーキャンペーンのご紹介、そしてスペシャルゲストを招いてのトークセッションを行いますので、短い時間ではございますが皆様お付き合いいただけたらと思います。なお本日は現地よりグアム政府観光局局長兼 CEO カール TC グティーレスほか日本担当局員が来日しておりますので、会見に先立ちましてグアム政府観光局のメンバーをご紹介させていただきます。前グアム州知事グアム政府観光局局長兼 CEO カール TC グティーレス。グアム政府観光局チェアマンオブジャパンマーケティングコミッティモンテメサ。グアム政府観光局マーケティングマネージャージャパンレジーナ・ネドリック。グアム政府観光局マーケティングコーディネータージャパンマイ・ペレズ。グアム政府観光局日本オフィスエグゼクティブディレクター秋葉雄介。グアム政府観光局日本オフィスアカウントディレクター庄司信義。申し遅れましたが本日司会を務めさせていただきますヒアウィーグアム公式アンバサダーの勝野南と申します。どうぞよろしくお願いいたします。Half a day, everybody. Thank you for joining us this morning. We appreciate your presence from your busy schedule to join us this morning. I understand that now on May 8th, your government will be
announcing the downgrade of COVID-19 to be the same as a seasonal influenza flu covered by the Infectious Disease Act. This lessening of the restrictions, we expect that it'll be easier for Japanese overseas travelers to travel to Guam. The entry policy of the United States will be eased also on May 11th. Should everything go well, everyone in Japan can travel to Guam regardless of the number of COVID vaccinations they have. We hope that this will lead the expansion of our communication target to include families, students, and our senior people. The Japan Tourism Agency has announced and are eager to promote Japanese people to travel abroad. They are aiming to increase this number of Japanese tourists departing from Japan to about 20 million, which is pre-COVID level. Because of these changing trends that are being addressed, we consider that this timing as a pivotal point for overseas travel to recover rapidly. This is why Guam has prepared a special campaign called Go Go Guam Summer Campaign. During this period, island visitors can get exclusive offers from over 55 tourism industry partners on Guam. Guam and Japan has over 55 years of very favorable relationship. And since the flight of visitors to the island flew from Japan 56 years ago, we hope to rekindle that relationship again. I am honored today and privileged to be traveling with our former governor, Carl Gutierrez, to promote our island once again to the people of Japan. This reminds me of the previous trips we had during the administration of Governor Gutierrez when we were hit with a lot of typhoons and we had to recover from it like we are doing today from the COVID. And the results of that recovery period, we are hoping to have the same this time around. And we appreciate your presence today to help us send this message to the people of Japan. We look forward to your visit and, of course, the people of Japan continuing to support Guam and continuing to develop a stronger relationship. Thank you very much. Domo arigato gozaimashita. みなさん、ハファデイ、こんにちは。グアム政府観光局で、日本オフィスでアカウントディレクターをやらせてもらっています、庄司と申します。で、本日は、グアムより、海外旅行の幕開けをというですね、力強いメッセージを皆さんにお伝えしたく、この場に参りました。で、ですね、今回こちらの方でまず最初にですね、皆さんにお見せしたいものがございます。こちらの方が、15秒に凝縮されておりますですね、我々のメッセージでございます。じゃあ動画お願いいたします。 Go, go, go! 5月8日からグアム旅行支援スタート。トコ夏のグアムは日本からたった3時間半。だから待てない、夏を待つな。詳しくはグアムで検索。こちらの動画ですね、15秒に込められた我々の思い、5月8日からですね、日本のですね、先ほども説明ありましたけれども、コロナの規制が全て撤廃されます。で、アメリカの方も5月の11日からと、もうまさしく海外旅行の幕開け。海外旅行の幕開けは日本から最も近いアメリカリゾートである、グアムから始めていただきたいということでですね、本日、我々グアムからですね、やってまいりました。で、こちら、ヒアウィグアムっていうのはですね、このコロナ禍にですね、いかに、グアムのですね、すごいポジティブなバイブスを日本の人たちに伝えて、日本を元気にしていこう。グアムに、このコロナ禍でも元気にしていきたいという思いを持って、やってきたコミュニケーション、キャンペーンがヒアウィグアムでございます。で、こちらに、さあ3時間半で行けるアメリカンリゾートへ。というこのメッセージとともにですね、ここにプラスアルファで、最もこのコロナ禍で重要であった、安心安全清潔というメッセージを合わせてコミュニケーションしてまいりました。
で、先ほどもありましたけど、グアムは常夏です。いつ行っても本当に暑い、いつ行ってもですね、平均気温が25度以上で、いつ行ってもですね、泳げるっていうのがグアムの見どころでございます。で、しかも日本から3時間半で行ける。で、例えばこちらゴルフコースなんですけれども、こういった海側のコースなんかもございます。夏を待つな、このメッセージはですね、5月8日に、全てのですね、規制が撤廃された後、7月の夏まで待たずにグアムに行く。で、このですね、円高の、観光化の中で、我々はですね、その消費者に対して消費者のお財布に優しいキャンペーンを実施していきたいなというふうに思っております。グアムの旅行支援スタート、これは5月の8日から開始させていただきます。で、どういうところが参加するかというと、これはですね、グアム島のですね、観光産業を支える企業が、一堂に会して実施するものです。ですので、日本からのですね、観光客の皆様をですね、もう本当にもうウェルカム、モアさんウェルカムっていう形でですね、皆さんをお迎えいたします。で、この旅行支援に関しましては、5月の8日から9月の30日まで実施させていただきます。例えばどのようなものがあるかということなんですけれども、例えば、ゴルフクラブのレンタルが無料であったり、レンタカー、通常のレンタル料金から何パーセントオフで、3泊以上の宿泊で飲食クレジットをプレゼントする。で、レストランなどはお食事料金の何パーセントオフ、またはグラスワインの一杯無料ですとかですね、アクティビティに関してはオリジナルグッズをプレゼントしたり、お子様と楽しめるように子ども料金を無料にしたりさせていただきます。で、今度はですね、7月の24日以降、こちらは、日本でも実施されている旅行支援というものを実施させていただきます。我々グアムではですね、こちら先着5000名様限定なんですけれども、20ドルクーポンを、提供させていただいて、グアムで旅行を楽しんでいただきたいというふうに思っております。で、そのグアムに来る前に、皆さんに今日覚えていっていただきたいことがいくつかございます。まず、グアムなんですが、知ってるで知らないんですけれども、グアムっていうのはアメリカで最初に1日が始まる場所です。アメリカの最初の1日が始まるところはグアムから始まります。続いて、グアムに行くとですね、びっくりするんですけれども、単なる島ではなくて、そこら中にですね、ストリートアートがある、すごいアーティスティックな街でもございます。で、グアムといえばビーチです。グアムは、世界有数の最高に綺麗な海とビーチがございます。で、こちらの方を見ていただくとですね、こちらは砂浜が続いて、で、その先は濃紺のですね、海が続きます。このコントラストはですね、皆さんに本当に見ていただきたいと思っています。で、しかも、泳げて、で、一年中こういったマリンスポーツを楽しめる。これは、他のですね、皆さんがご存知のような旅行先、南の島でですね、グアムっていうのは、一年中マリンスポーツが楽しめる得意な島でもございます。で、グアムといえば、あと、こちらです。世界トップクラスの海越えのコース。こういったですね、海を越えるようなコースであるとか、海を見ながらプレーできたりするっていうのがグアムのゴルフの見どころでございます。で、また、こちら恋人岬っていうんですけれども、こちら実はですね、世界遺産には登録されておりません。なんですが、グアムには世界遺産に登録されてもおかしくないような絶景が、もうそこら中にございます。ですので、このですね、夏を迎える前、これからの夏に向けて、日本の皆様に、このグアムの自然をですね、自然であったり、この海であったりをご体験いただきたいというふうに思っています。で、旅行といったら何を楽しみにするか。料理です。で、グアムはですね、ミクロネシアアイランドの中の、グルメアイランドというふうにも呼ばれております。グアムにはですね、チャモの民族っていうのが4000年の歴史があります。で、その4000年の歴史を持った料理っていうのがこのチャモの料理でございます。で、こちらの料理がですね、私も、毎回グアムに行くんですが、食べ過ぎてしまって、いつも結構太って帰ってきたりするっていうのがよくありますけれども、本当に美味しい料理です。ぜひこちらの方を楽しんでいきたいと思っています。で、先ほど言いました大自然と、あとチャモのカルチャー。で、こちらの方も知っているで知らないんですけれども、日本の免許でですね、なんとグアムは車が運転できちゃいます。で、これはどういうことかっていうと、グアムっていうのは、そんなに大きくない島なんですよ。その島を1日車レンタカーを借りてぐるっと回るとですね、通常その
ホテル付近の海だけじゃなくってグアムのあこんなとこあるんやこんなとこあったんやっていうようなですね、新しい発見が見えてくるっていうようなグアムを再発見してもらうようなことにはこのレンタカーそれ先ほどのですね、レンタカーのクーポンであるとかっていうものを出しさせてもらっております。それと最後に一つです、このチャモロスピリッツ、ハファダイスピリッツと我々呼んでるんですけれどもそのおもてなしの心おもてなしの島とにかくグアムの人たちチャモロ人は非常に優しい人たちです。おもてなしの心でこの日本人観光客をですねお迎えする、そういった島でございますのでぜひ日本の方々に来ていただきたいと思っております。はい。で、我々この GOGO グアムサマーキャンペーンはですね、5月8日から開催させていただきます。こちらは、海外旅行の幕開け。海外旅行はまず日本から最も近いアメリカンリゾートのグアムから皆さんに始めていただきたいと思っておりますので、今後その海外旅行はグアムが牽引していきたいと思っております。ですので皆さんこちらのキャンペーンにぜひ参加していただければと思ってますのでよろしくお願いいたします。私からは以上になります。ありがとうございます。鈴木さんようこそいらっしゃいました。すみません鈴木伸之です。本日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。まず最初になんですけれども、グアムに行かれたことってありますか？グアムが行ったことがまだなくてですね、ただすごく行ってみたいリゾート地の一つなので、今日すごく楽しみにしてきました。はい、ありがとうございます。はい、今回のゴーゴーグアムサマーキャンペーン、こちらのキャンペーンですが、右左手のですねモニターに今映しますね。現地で人気のレストラン、ホテル、アクティビティ、レンタカーなど40カ所以上のさまざまなところでキャンペーンが受けられる今回のキャンペーンなんですけれども、はい、うん、どんな特典があるか気になりませんか？いや気になりますね。そうですよね、はい、そこで今回は GOGO グアムサマーキャンペーンで行く鈴木さんのグアム2泊3日の旅の工程を作っていきたいと思っていきます。いいんですか？はい、ぜひ作らせてください。いや、すごい楽しみなんですけど、はい、鈴木さんご趣味がゴルフだとお伺いしたので、はい、題してゴルフ三昧でグアムを遊び尽くすゴーゴーグアム2泊3日の旅です。最高ですね。最高ですね。最高ですね。タイトルから最高ですね。そうですね。まず海外でゴルフ場まだ回ったこともまだ一回もないので。そうですか。ちょっと初ゴルフはちょっとこのグアムで迎えたいですね。そしたらぜひ楽しんでいただきたいと思います。はい、まずはデイワン、朝8時半に成田空港でチェックイン。はい。11時半に出発します。うん。着陸前には海がですね、うん、窓から見えるようになっているので、はい、3時間半ですぐにリゾート気分を味わうことができます。3時間半すごい近くていいですよね。そうなんですよね、はい、なかなかやっぱりアメリカ本土とか行くと10時間ぐらい海渡っていかなきゃいけないので、うん、はい、グアムだと3時間半で成田から、はい、めちゃくちゃ近いですね。すぐに行くことができるんですよね。最高ですね、はい、そうなんです。それでは到着したらまずはレンタカーを借りましょう。うん、日本レンタカーはゴーゴーグアムサマーキャンペーンで通常料金から 30% オフなんです。 30% オフと、はい、運転されるというふうに聞いたんですけれども、はい、ゴルフとか行くときは僕もレンタカーをお借りしたりして運転したりするので、はいはい、そしたらぴったりですね。ぴったりです。 30% オフで、はい、ぜひ体験していただきたいと思います。はい。そして今回のホテルなんですが、うん、ザ・ウェスティンリゾートです。これめちゃくちゃ綺麗ですね。この写真だけでもなんかすごいですね、うん、海沿いにあるんですけども、海沿いにあってホテルの部屋からも海が一望できる、はい、まさにそうなんです。まさにその通り、はい、素晴らしいですね。で冒頭の説明でもあったんですけれども、飲食クレジットをプレゼントっていうところで、ホテルの中でも割引が楽しめるようになっています。ホテルの中でも割引をしてもらいながらご飯食べれると、はい、そうなんですよ。素晴らしい、はい、でその注目度ご飯なんですけれども、はい、初日夜ですね、はい、ちょっと考えてみたんですけれども、こちらいかがでしょうか。ウェスティンホテルから徒歩1分、うん、本格的なステーキが
食べられるお店です。ステーキ大好きです。大好きです。しかも徒歩1分。徒歩1分なんです。最高ですね。そうなんです。これの写真にもある通りブルーミングオニオン、これもプレゼント今回はさせていただきます。お肉だけでもかなり大きいので、はい、食べきれるかなっていうところが心配なんですが、はい、ただ僕ご飯もすごい食べて本当一時期一食で米3合ぐらい食べてたんですよ。3合ですか？結構ご飯好きで量多い方が好きで、で海外の例えばなんか飲み物注文したりするともうカップだけ渡されて好きなだけ飲んでいいみたいなところ多いじゃないですか。そうですね。だからなんか海外のこういうこうでかいバーンとした感じすごく好きなので僕はもう全然もうありがたいですね。では1日目が終了したということで、はい、デイ2です。お鈴木さん、いよいよ あっという間だな。はい、そうなんですよ。大好きなゴルフ、はい、やったしてみませんか。これだから怖いですよね。ゴルフってやっぱちょっと朝早いので本当に5時6時に起きなきゃいけないじゃないですか。そうですね。なのでこのふかふかの最高級のこのベッドで寝た後に寝過ごしてゴルフに行けなくなるっていうのが一番怖いので、遅刻したらダメでしたね。そうですね。これ遅刻したらダメですね。早めにじゃあ寝ていただいて、早めに寝て、そうですね、で朝は気持ちよく行っていただけたらなと思います。はい、このオンワード、マンギラオゴルフクラブなんですけれども、はい、すごくないですか。世界トップ100コースにもランクイン。そうなんですよ。そして12番ホールが海越えの絶景ポイントと。まさにです。大丈夫ですか。めっちゃやばいです。これこれやばいですか。やばいです。全然僕は届かないですけど、はい、この12番ホールというのはちなみにミドルなんですか。パー3。パー3なんですね。パー3。わ、これはだからちょっとこう飛距離が出る人じゃないとなかなか難しいショットですね。そしてこの多分海もあるので風もちょっと影響を受けると思うので、なかなかそこら辺を読みながらこのショートがちょっと一個鬼門のホールになるということですね。ぜひこちらトライしていただきたいです。いや行きたいです。はい、これめちゃくちゃ行きたいです。ちなみになんですけれども、このゴルフ終わりのランチもご用意しております。はい、そうですね、お腹空きますからね。はい、こちらのトゥレカフェなんですけれども、はい、こちらも海沿いにあるわけなんですよね。これやばいですね。これはチャモロビレッジであったり、うん、ミュージアム、スペイン広場もあってグアムの政治の中心地というふうにも呼ばれている場所なんです。ここもまた景色すごいですね。すごいんですよね。だからグアムってどこももうすごいんですね。海に囲まれててやっぱり。そうなんですよね。どこ行っても気持ちいいでしょうね。気持ちいいですよ ね。もう今の時期に行っても365日あったかいので。そうですよね。これで2日目の午前までが終わったわけなんですが。早いですね。旅行ってもう本当一瞬ですよね。本当に一瞬なんですよ。何なんですかね、一瞬な感じ。こう多分これやり尽くせないぐらい。そう、あと時間が足りないかもしれないですね。そうなんですよ。旅行の過ぎる時間ってもう本当にあっという間ですよね。本当にあっという間なんですが、あっという間なんだろう。はい、今回この午後にも予定たくさん詰めております。お、まず午後アクアアカデミー、おー、ここでマリンアクティビティをしていただきたいなと思います。ないんですか。シュノーケルとかつけたりとか、ボンベみたいなのつけてこうダイビングみたいな、そういうのもすごいやってみたいなって興味ありますね。もうぴったりの場所だと思います。本当ですか。ねえ、庄司さん。ぴったりですね。あ、本当ですか。グアムの海は本当にも透き通っていて、クリスタルブルーで、もう本当にもう、はい、何メーター下まで見えんねんって感じで、本当に綺麗なんですよ。魚とかもくっきり見えて、でラッキーだと、はい、ウミガメが見たり、イルカが見れたりとかですね。本当に綺麗です。マジですか。ぜひ体験していただきたいです。うわ、行きたいです。すごいですね。これも最高のプランですね。これアロマオイルが、楽しめるので、はい、マッサージをしていただいて、このゴルフの疲れを癒していただくっていうプランになってます。これは最高です ね。リゾート地でこんだけね、はい、こう楽しめたらいいですよね。はい、でこちらその後なんですが、はい、最後が夕食ですね。ほう、グアムといえばアイランドグルメ、うん、
チャモロ料理、チャモロ料理、はいはい、というものがあります。こちらなんですが、はい、グアムのローカルフードになっているんです、はい、でこの今ご紹介しているタオタオタシビーチディナーショーでは、はい、カクテル、はい、もしくはファイヤーダンス、はい、見ることができます。何ですかファイヤーダンスって。この写真にある通りですね、すごいこのなんかこの火の輪っかを使って何かこう、はい、ダンサーがいて、はい、火でこうぐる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 回したり、それを大迫力です、ね、見ながらちょっとお酒を飲んだりとか。へえ。であとあのそのチャモロダンスとかですね、はい、で男性が来て、はい、先ほどそのブレッシングというんですけれども、はい、そういったあのすごいこうスピリチュアルなですね、はい、そういうダンスとかですね、へえ、非常にも興味深いです。エンターテインメントな、はい、はあ、素晴らしいですね。それでは次に行きたいと思います。はい、こちらのお店がですね、はい、ローカルの方にすごく人気で、はい、現地の方と交流も楽しめるそうなんですよ。あ、いいですね。そうなんです、はい、なんかグアム政府観光局の方と先ほどお話しされていたんですけど、はい、すごい流暢でびっくりしました。いやいや全く全く、もう何を話してるんだろうっていうぐらいすごく面白くて、まあ、でも簡単なコミュニケーションぐらいだったら多分できると思うので、はい、なんかちょっと行って、うん、現地の人とお話ししたりで、明るいじゃないですか、はい、なんか海外の方、そうですね、はい、テンションが、はい、なんかそれもすごいパワーもらえるし楽しみですね。そうですね、はい、それでは次行きましょう、はい、デイ3ということで最終日です。もう最終日ですか。そうなんです。またこれも素晴らしいホールですね、うん、ゴルフ三昧の旅ということなので、はい、最終日もゴルフしちゃいます、はい、スターツグアムゴルフリゾートというところなんですが、綺麗ですね。こちらはさっきとは違って、うん、まあ、海に囲まれているというよりかは、うん、まあ、団体であるようなものなんですね、はいはい、この27ホールある広大なコースなので、なかなかこう日本では楽しむことができないんじゃないかなというところですね。広大な土地の中で、うん、思い切ってフルスイングできるということですね。そうですね、楽しんでいただくことができます、はい、でその後12時にホテルのチェックアウトをしていただいた後、早いな、はい、普通だったら12時過ぎたらもう飛行機乗らなきゃって思いますよね。そうですね。でも、はい、空港までも10分15分で行けるので近い。チェックアウトした後もまだ楽しむことができます、はあ、楽しめると最後の最後まで、はい、それでこちら、はい、このアウトレット、これ何ですか、いろんな食べ物がたくさん集まってるってことですね、はい、そうなんですよ、グアムの食というのもこちらでも楽しんでいただけるので、はい、食を楽しみながら旅の醍醐味、買い物もできるんですね。そうなんです。ファッションとかもね、30以上のショップ入ってるとは最高ですね。こういったシャツなんかも、はい、はい、買って、そうですね、あとお土産とかにもいいかもしれないですね、うん、そうなんですよね、はい、グアムでお土産もたくさん買っていただいて、うん、お帰りいただくというこの3日間のプランになりますが、いかがでしたでしょうか。素晴らしすぎま す, すもうちょっとこれ多分帰ったらまたすぐ行きたいってなるでしょうね。そうですね、もうあっという間すぎて、これはもうでも最高のプランですね。近いのでね、もう何回も行きたくなりますよ ね、はい、ね、行けますしね、ぜひ行っていただきたいなというふうに思うんですが、はい、ここで最後に鈴木さんにグアム旅行券を獲得していただくためのゴルフチャレンジをしていただきたいと思います。本当ですか、はい、1球だけ練習ということで、あ、入りました、お見事、練習ですが入りました。もうコツをつかんだ感じがしますが、はい、それではグアム旅行券をかけましたゴルフチャレンジに挑戦していただきたいと思います。それではゴルフチャレンジスタート。あー、惜しい、すごい惜しいです。どうしましょう、皆さん、もう一回、もう一回言っちゃいますか。鈴木さん、おお、お見事です、おめでとうございます。ありがとうございます、何度も何度も何度もすいません
いやー悔しい、悔しいですね。でも嬉しかったですけど。だって練習して、はい、練習も含めると2回成功してますからね、はい、そうですね、はいはい、4分の2、2分の1だったということで、はい、ぜひそれでは宿泊付きのグアム旅行券をカールからお渡しいたします。おめでとうございます。すいません、失敗したのに。すいません、ありがとうございます。はい、ありがとうございます、本日は、素敵なイベントに呼んでいただいてありがとうございます。本当にグアム行ってみたいなと改めて思いましたし、このツアープランを見るだけでものすごくワクワクする一日になったので、ぜひ、皆さんグアムに、思う存分楽しみに行っていただきたいなと思っております。本日はありがとうございました。鈴木さん、ありがとうございました。今後のご活躍期待しております。本日はどうもありがとうございました。